いいか、見たいテレビの CM を見たとき、後で録画しようと思うと、どうせ忘れてしまうんだ。つまり、どうすればいいか分かるか。YouTube で違法に上がってるやつを見ればいいんだ。久しぶり、お見舞いで。行こう。30分遅刻してる。集合11時だ。これは全部お前らに試験本番を意識させるためにやったことだ。本番と同じ時刻に集まり、本番と同じ時刻に俺が現れる。そのうちは試験会場にたどり着く前に負けちまうぞ。行こう。サービスエリアまだちょっともう限界なんだけど。わあ、お前も笑え。失敗してるけど笑えいい。いいか、鍋物をやるときに肉の隣に白滝を置くと肉が硬くなっちまうんだ。つまり東大受験で肉ってのは白滝の隣に置いちゃいけないんだ。おい、今度の会議にしよう。肝心のデザイン案と他社製品との比較、それと売上見込みの表が載ってねえぞ。どうなってんだ。え、4ページの裏。あ、6ページの裏。レジュメ B の、あ、エクセレント。おう、来週のコンペの準備。いや、全然できてない。どうするつもり。いいか、幸せになりたければ覚悟を決めろ。人生を無駄にしてこなければ運に乗れ。いいか、お金ってのはな、使ったらどんどんなくなっていくんだ。つまり東大受験において、お金ってのは使ったらなくなっていくんだ。よし、いいかみんな。今度の農会の俺たち2年の出し物は、ですよさんのモノマネで行こうと思う。なんか意見あるか。ちょっと古い。女子は恥ずかしい。20とかの方がいい。なんだお前ら、もう自分が滑るって決めつけてんのか。レッドカードだ。表で外の空気100回吸ってこい。大丈夫。いいか、暗くて便器の見えないときにおしっこをするとズボンにかかっちまう場合がある。つまり東大受験においておしっこってのはしない方がいいんだ。ただいま。え、年金来てた。ああ、9万。年金ってのは化け物だ。国との縁を切るぐらいの覚悟をしないといけないのかもな。あ、すいません、マイナンバーカードの発行できたんですけど。あ、これあとどんぐらいですかね。1時間半。役所ってのは化け物だ。
食ったの縁を切るぐらいの覚悟で来ねえといけないのかもな。いいか、駅から会社まで距離があると夏場は汗をかいて一日中臭いまま過ごすことになる。つまりどうすればいいか分かるか。会社なんか行かなきゃいいんだ。